鳥海山、すごいすごい。小安峡の駐車場に来ました。今まで行ったことのなかった不動滝っていうところを見てきまして、ちょっと紅葉は今日はまだもう少しかなっていうところです。今なんかソフト食べます。ここでばあさんの出張販売なので明日に持ってきてます。そうなの。美味しそうだね。それでおいくらなの？450円ちょうだいです。はい、ありがとうございます。おいってください。栗熊アイスですか。美味しいね。美味しい。今、泥湯温泉まで来ました。ここからはちょっと若い頃ですけど山伏岳とか高松岳のここから登り口になってまして、ぐるり1日かけて回ってきたことがあります。今日はお休みなのかな。ちょっとやってないな。奥山旅館。
川の流れる音がする。あそこはどこかね。湯沢じゃねえ。色のやつじゃん。光があるからね。ああ、こんにちは。光がある。
下が見えるだろう。